シンデレラ、この薄野郎。はい、お母様。私の部屋もピカピカにするんだよ。洗濯も忘れるんじゃないよ。はあ、私もお城の舞踏会へ行って王子様に会ってみたいな。かわいそうなシンデレラは汚い格好のまま家の中でずっと働き続けなければなりませんでした。終わり。終わり？ある国にとても勇敢な王子様がおりました。魔女め、今日こそ成敗してやる、覚悟しろ。生意気な、こうしてくれるわ。魔法にかかった王子様はそれから何百年もの間カエルのままでした。終わり。雪の降る寒い夜、教会の入り口のところに可愛い赤ん坊が捨てられていました。終わり。ずっと仲良しだったヤギが市場に売られていきました。男の子は一人ぼっちになりました。終わり。優しかったお母さんは病気で死んでしまいました。終わり。白くて美しいアヒルの群れの中で、そのひな鳥だけが汚い灰色でした。灰色で醜いアヒルの子、醜い醜い存在でした。終わり。終わり。終わり。魔法が解けるんだ。私は王子様と結婚するのよ。お話はこれからなのに。